先週は大阪府と市が進めようとしている夢洲の IR 万博カジノ、本当に今これをやっていいのか、夢洲がどんなに地盤の緩い危ない土地なのかということを学習しました。今日は今大阪市の財政はそんなことができる余裕があるのか、大阪市の財政の現状と課題ということで、講師をお招きしています。木村先生は、元大阪市財政局の局長も務められ、大阪市立大学の、それから阪南大学でも、教えられていましたので、今日は資料たくさんあります。まずこの項目を書いた A3 の裏表に項目を整理しております。それから、B4 のもう十何枚にも及ぶたっぷりした資料、それと今日急遽お持ちいただきましたこの A3 の資料もありますので、私たち財政は素人ですので、今日は木村先生に1時間半かけてゆっくりとたっぷりと喋っていただいて、あと皆さんからの質問を受けたいというふうに思っています。では早速ですが、木村先生よろしくお願いします。ではこの資料で参りますので、戦後の大阪市政の概略を、こまごまとしゃべればこれでもう1日分かかりますので簡単にいきますが、1枚目に書いてありますのは歴代の大阪市の市長がどういうふうにいつからいつまでこうおられたかということであります。この表でですね、ちょっと線が抜けてて分かりにくいと思いますので先に申し上げますと、10代中井光司市長の下にちょっと線を入れてください。中井市長の区切りが一つ、それから近藤市長がありまして、これの後昭和26年4月からというのが中井市長であります。ですから近藤市長の後に線を入れていただくと、中井市長の区間が次の昭和34年4月からという、そこのところまでが中井市長であります。それから中馬市長は昭和38年4月から昭和46年4月11月5日まで、8日までですね、この間が区切りになります。であと大島市長が58年12月18日まで、で西尾市長がですね、昭和62年の12月から次の平成3年の12月16日まで、平成7年の12月18日までというようなことで、ちょっと線がですね、この間にこうかかってますんで、磯村市長が平成2年から平成7年、関純一市長が平成7年12月から平成15年の9月というようなことで、平松市長はその線のところまで、で橋本市長が平成23年からというようなことでありまして、ちょっと線を入れて見ていただければ分かりやすいかと思います。で横にですね、西暦と年号の対照表というのをつけております。これはまあ昭和で言ったり、西暦で言ったり、いろいろいくつかいますので、皆さん方も混乱するかと思いますので、こういう対照表をつけております。それからその横のところにですね、戦後ということは、この対照表の左から2番目の欄の下の方、昭和20年、1945年、終戦であります。そして、これが大きな、節目で、そこから以降の話を簡単に見てみたいということであります。で、戦後すぐは特別市の市政の問題とか大変な問題で、激動するわけでありますが、地方制度としては大都市の制度としては昭和31年1956年に政令指定都市になったと、こういうような節目を入れておりますが、
ちょうど市政が100年110年と経って、令和元年、ついこの間が市政130周年であったわけです。で、まあ、130周年の時はですね、こういう節目は10年ですと何か記録が出たり、あるいは簡単な冊子が出たりということがあったわけでありますが、全く今回はありません。まあ、市政100周年、この前に大阪港150周年というようなことがありましたが、市役所の近辺には港の上りは立ちましたが、市政130周年というのは何もなかったということであります。ただそういう節目がつい先日あったということを見ていただきたいと思います。で、戦後の昭和20年代、戦後の最初のですね、高専市長は11代の近藤市長が初めてであります。これ戦後の高専市長で、この方は元公安局長というようなことで、まあ、民間におられたわけでありますが、高専で市長になられたが早く亡くなられたと。で、12代の中井市長、昭和26年からでありますが、中井市長はですね、戦前そこの10代のところで1回出てまいります。これは戦前の制度での市長、同時にその前にはですね、確か島根県の知事であったと思いますが、知事さんから助役として迎えられて、来られたということであります。昭和の20年代というのは大変な激動期でありまして、まあ、新しい地方自治制度ができる、特別市政をめぐる動き、そういうこともありますが、新しい自治制度でですね、これは本当に、六三制の教育制度、あるいは当時は警察も市にあったんですね。大阪市、まあ、警視庁などと名乗っておりましたが、警察も大阪市にあった、あるいは新しい消防もスタートする、まあ、こういう激動の時代、同時に、この室戸台風等々のですね、災害がある、あるいは大阪市自体がご承知のように地盤沈下をしてだんだんと沈んでいっとった、まあ、こういう時代で、そういう問題を解決するという非常に大事な時期であったわけでありますが、中井市長の時代、そしてその後を継がれたのが中馬市長であります。中馬市長はご存知のように元助役さんをされておったわけでありますが、一旦野に下ってこの選挙ではいわゆるワニウマ戦争というように言われましたが、ワニ助役と中馬助役が、元助役が争ってですね、市長になられた革新市長であったわけです。で、この中馬市長の時に大阪万博が行われます。で、まあ、万博についてよく当時の中馬市長が難航を主張されたわけですね。今の先島の方でありますが、万博の会場で、府の佐藤知事は千里を主張された、なんか喧嘩したようなことをですね、よく書かれたりするわけですが、何も喧嘩したわけではなくて、お互いに提案をして話し合って、そして千里に決まったということであります。ですから、この万博の後でですね、佐藤知事は万博市長という本を出しておられますが、その万博市長という本の中でですね、本当に中馬さんには感謝すると。なぜならですね、千里丘陵で行われるにしても、大阪市が何せ十分都市として整備されていなければですね、これは成り立たないわけで、地下鉄も大幅にこの間伸ばす、あるいはご承知のように、この本町のところのですね、千葉センタービル、
これを完成させて、大阪の東西の幹線作るとか、そういうような大事業を展開されました。そういう、まあ、大きな功績があり、よく内野外野論ということも言われます。で、中馬市長は大阪市内は内野で、佐藤知事は外野。ただですね、この頃は今から考えてみましても、いわゆるドーナツ化現象というようなことで、人口が大阪市外にどんどん出ていく、そして周辺部がですね、人口急増する。だから衛星都市は大変だったんですね。で、そういう状況の中で府も周辺に立点を置いて仕事をすると、これも当たり前であります。千里のニュータウン、あるいは堺にニュータウンを作ったりとかいうような方向になっていく。ですから、この内野外野論というのはですね、別に喧嘩してそういうふうに分けたというよりも、実際に当時の進め方としては、お互いに内野は中馬さん頼むよと、で、外野は府の方で衛星都市をサポートしてですね、やります、こういう考えであってですね、何も喧嘩しとったわけではありません。まあ、最近のいろんな議論の中で、あたかも内野外野というと喧嘩しているようなね、話もありますが、そういう時代でもない。で、同時にですね、中馬さんはこの大都市、政令都市になったわけでありますが、何せシャープ勧告というのが戦後あって、シャープさんは地方自治を市町村を強化するという話で、やったわけでありますが、税制はですね、非常に都市的な税目が府県に集中したんですね。で、市町村の税金は非常に都市的でないということで、全国的には市町村の税金が大幅に増えたわけですが、大阪市については府の税金はものすごく増えた、しかし大阪市の方は伸びなかったと、まあ、こういうようなこともあって、都市問題がどんどん激化する中で、なんとか税源を拡充したいということで、これ昭和37年頃からですね、中馬さんは指定都市、まあ、当時は五大市プラス北九州、その辺に呼びかけてですね、指定都市としての税源拡充運動に取り組みます。で、これは我々青本運動というのは、要望書が青表紙になってたんで、青本運動というようなこと、青本というようなことを言うわけですが、この税源拡充運動を取り組んだ、以後ですね、この運動は今日まで続いております。しかし大阪市はですね、この十数年あまり積極的ではないですね。ただ議会の活動もここの中に組み込んでますから、各党派別の要望で、それぞれが、まあ、活動しているのは事実であります。ただ首長さんとしてはですね、まあ、あんまり出席をされてなかったんじゃないかというふうに今思います。まあ、そういう運動を立ち上げたというようなことであります。次の大島市長、これは、まあ、中馬さんの時にやはり助役に呼ばれてですね、助役から市長になられる。で、まあ、大島さんというのは非常に動脈、静脈インフラというようなことを言われまして、まあ、大阪市のその都市化が急激に進む中で、まあ、下水も十分進んでいない、ゴミ処理もまだまだというような中で、大変そういう点に力点を置かれてやられた。まあ、動脈、これは道路とかそういう鉄道とかそういうものを動脈とすればですね、下水とかあるいはゴミという静脈のインフラ、こういうものの充実に取り組まれた。まあ、大島さんの評価についてはいろんな方がいろいろあると思いますけれども、ある意味で非常に、まあ、センスを持ってやられたと思います。細かいことはもう省略いたしますが、58年、1953年にですね、
市政100周年記念事業というものを策定された。これが、まあ、大きな今日の大阪市のですね、都市装置都市インフラの基本になっておると思いますが、そういうことがありました。それを継がれた西尾市長がこの100周年事業を、まあ、仕上げていかれたということで以降ですね、仕上げていったということであります。その間平成7年には地方分権改革推進法というものがあり、ということでありますが、まあ、この辺でバブルが崩壊するんですね。バブルが崩壊をしまして、まあ、財政的に非常に厳しくなっていくわけですが、磯村市長、やはり、まあ、前助役で、自分市政に、熟知されておられたわけでありますが、平成、7年に疲れてからですね、まあ、オリンピック招致を試みる、まあ、失敗をしました。よくですね、大阪市は東京都は成功したけど大阪市は失敗しただろうと、それはあたかも都政でないからだというような議論がこの間ですねあったりする。でもこれはまあとんでもないことでありまして、オリンピックというのは都市が基本になるということであったと思います。まあ、結果は北京に負けたわけであります。そして、時代がですねバブル崩壊という、大きな波が津波みたいなものが来ましたので、平成14年2月には市会でですね財政非常事態宣言というものを出します。で、まあ、この時期から厳しい市政改革に取り組まざるを得ないということで、その後を継がれた関市長、いわゆる、まあ、厚遇問題あるいは童話問題の仕上げというような時期で大変苦労されたわけでありますが、中間市長この関市長の時代は本当に市政改革、身の丈改革、よく言われたのは横浜市と比べてですね人口一人当たりの職員が多いじゃないかというような、まあ、バッシングがされたわけです。ただ念のために申し上げると、横浜市と大阪市というのは都市の内容が全然違います。横浜は夜間人口に対して中間はですねほとんど東京に出ていく、で夜帰ってくる、こういう都市であります。大阪は逆に、中間にたくさんの、まあ国勢調査統計では1.3以上のですね3割以上の膨らむ都市、ただ実態はですね、いわゆる3割という膨らみ方は定時制市民と言われる働きに来たり学校に行く、そういう人たちによって膨らむ。それ以外に、まあ、最近では関係人口というようなことも言いますし、買い物に来たりですね遊びに来たり、そういう人たちがたくさん来る、まあ、こういうような状況で、ところがその比較するものはですね夜間人口に比べて人口経費が多いじゃないか、人が多いじゃないかと、まあ、こういう比較がかなりされて、ここで職員が大幅に減り始めます。極端に言えばですね、まあ、磯村市長の時代からでありますが、職員の採用停止、まあ、大卒の事務職員も高卒の職員もみんな採用しない、こういう時期が何年か続く。技術職員に至ってはですねかなり長期に採用しない、これはまあ大きな歪みをですね大阪市に今日もたらしていると思いますが、そういう身の丈改革の時代で、平松市長の時代はご承知のように、この平松市長までの間というのは本当に大阪市というのは助役経験者が市長になっておる、まあ、これをもってですねいろいろ批判するという議論もありますけれども、これは大島さんにしても招致をされて、ちょうど戦前の
池上石市政というのがもう有名な市政でありますが、池上市長が石市長を招致をされてですね、大きな発展を遂げた、まあ、それ以来のまあ伝統みたいなものであります。まあ、初めてというか、そういうタイプと違う平松市長が誕生したのが第18代。でこの時代はですね、ご承知のように、府の方も橋本知事が誕生するというようなことで、まあ、水道事業やらいろんな問題をめぐって、バトルがよく展開されたというのが、まあ、この時代であったかと思います。で橋本市長以降はご承知のように、まさに、独自の二重行政論、まあ、非常に偏った二重行政論だと思いますが、そういうものを振りかざして、都構想の時代、二度にわたる住民投票が行われた、それが、まあ、否決に終わった後一元化条例というようなもので、またこの4月にですね、新たに、この条例が出来上がっているというような変遷をたどっておるということであります。で知事と市長がですね、歴代喧嘩ばかりしてたわけではありません。まあ、念のために申し上げますと、私は昭和33年に、大阪市役所に公職をしました。以来58年までですね、58歳定年でしたから、その間ずっと市役所におったわけですが、そんなに府庁とですね喧嘩をしてたというような、まあ、上の人がと言われるかも分かりませんけれども、そうではなかったと思いますね。そして、よく言われる、まあ、太田知事と磯村市長の間の大都市制度をめぐる議論とかありますけど、この時代はですね、磯村市長、そこにある対比表のところにスーパーステート市というように書いてありまして、大阪市が大都市制度について案を出す、で府が対案を出すというような議論 が活発にありました。実は私はスーパーステート市の議論を研究した研究会の座長をさせていただいていまして、磯村市長に今答申をしたわけでありますが、これはこの時代はですね、喧嘩を売りに行ったんじゃなくて、当時同州制の議論が活発だったんです。ですから同州制になったらどうあるべきかというような議論をやったというのが本音であります。えらい喧嘩したように言われておりますけれども、必ずしもですね、喧嘩してたわけではない。今のようにベタベタではありませんけれども、お互いがそれぞれの立場で議論をした。そしてこの両者の間で懇談会も持たれたりいろいろしてですね、例えば図書館とか市の施設に行きますと、区政便りが最近置かれてますが、最近というかそういうことが置かれ始めたのもこの時代からです。ですから、まあそんな喧嘩ばっかりしとったわけではないということをちょっと申し上げておきたいと思います。でその裏側を見ていただきたいと思います。これは念のためということで、簡単に、100周年記念事業というのはどういう事業であったか、これ見ていただいたら分かるんですが、100周年記念事業というのはですね、まあある意味壮大な戦後大阪市政の仕上げみたいなものでありまして、例えば病院が最初に出ている私立医療機関の体系的整備、総合医療センターと私立大学附属病院、まあ、この2つの大きな病院がですね出来上がったというのもここから着手しているわけです。でそれ以前では大阪市立病院というと白北にあった病院が、まあ、一番優れてるかなというような程度であったわけで、
もう本当に今コロナ禍の中で、こういうものもなかったらどんなことであったのかなというふうに思ったりします。あといろいろ見ていただくとですね、まあ、省略をいたしますけど、随分いるスポーツ文化的な施設等々も含めて、後々いろいろ我の権化のように言われているアジア太平洋トレードセンター、ワールドトレードセンター等々ですね、含めてこの時代に今行われたわけであります。でその発想はプロジェクトマップというのが下についてますが、方向がちょっと逆ですが、大阪は南北軸を中心にですねずっと発展してきた、それを東西軸に向けて大きく発展させていくきっかけになったのもこの100周年記念事業であります。でちょうどバブル期に構想された。でバブル期の終わりとともにですね、財政的な負担が残ったということはありますけれども、そういう流れであります。で左の方に戦後の公共施設の整備状況というのを見ていただきますと、最近はまあここに上がっている項目というのはほとんどこうできているわけですけど、これはですね本当にまあ、例えば下水道の普及率というのを見ていただくと、1955年にはこれは、字が小さくて見えにくいですが、非常に、まあ、17% 台ですか。そういうところからですね、まあ、10年刻みで、だんだんと整備をしていって、大幅に整備されるのがこの3番目の防線の部分ですね。まあ、そういうふうに事業がいろいろこう展開していく過程が10年刻み、あるいは15年刻みですね、15年刻みでこう出ておりますので、戦後どの時代に何がどういうふうに伸びたのか、また例えば地下鉄なんかですね、千曲さんの時に45キロぐらいしかなかったのが一遍に万博の契機に90キロ台に伸びるとかですね、まあ、そういう時代の変化がこうこれで見ていただければ分かると思います。こういうようにして戦後の姿勢というのを積み上げてきてですね、今日があるわけですね。でそのことを忘れないで、大阪市の問題を考えてほしいというのが、これをお話し申し上げた趣旨です。ではこの資料は終わりまして